の周りに見て、蝶が飛んでる。確認。どうかな。どう？あ、まだちょっと水分あるね。水分ある。もうちょっとだ。リム君やけどするよ。あ、父ですよ。完成しました。今日のランチはホタテご飯、おこげもいい感じ、豚肉の生姜焼き、安いお肉でもここで食べれば美味しいです。きゅうりの浅漬け、さっき取ったばかりの自家製ラズベリーです。そしてお茶を忘れてきました。今取りに行ってます。冷めちゃいます。今日は曇ってますね。焼き芋完成しました。いいね。柔らかい。リム君いい匂いだね。ね。オッケー。熱いやよ、熱いやつ。よし。この木の下にある香り版祭り大きくなりました。今年も花を咲かせてます。綺麗です。いいですね。綺麗。